2024年の3月15日にしまいました。1日解禁して、5日から堀川水系とかをですね、散策してたんですが、雪が多くて入れず、ここは、七北川の七北ダムの上流、私が呼んでおります三の沢、毎年1回は2回は訪れて岩名とか山辺をとっちりしてきました。ここも偵察選手したんですが、3月に入ってから雪が多くてですね、なかなか、拒まれて、やっと、今日入ってきました。まあ今日解禁になるかどうかは分かりませんが、いろいろ遊んでみたいと思います。ではよろしくお願いします。新しくヤスロットを購入しました、クレイジーですね、クレイジー、イワナのですね主流源流で、イワナをちょっとやってみたく、ちょっと短いサロットですけど、このクレイジーの、432ピークですね、これを見直す、まずは、釣れた実績はないですけど、最初のね、流形っていうから、どんどんやってみたいと思います。なんと大東で釣り上げたのはゴミでございます。私今まで右でしか回したことないんですけど、今年からちょっと左で練習してみたいと思いますね。釣れるのは木ばかり、綺麗な山鳥が飛んできましたね。ではこの川をですね、この新ロットクレイジー4342Lのミノをですね、餌釣りで登っていきたいと思います。よろしくお願いします。今フッキングしなかったですけど、魚がルアーに食らいついてたんですが、もうこれか。あ、いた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 。いたぞいたぞ。岩の下に入りました。これをルアーに食らいついてくれるか。魚はこの石の下に隠れてるのが分かっています。ちょうどね、あの石の下に隠れてるっていうような、魚がいるんですよね。ルアーにヒットしてもらいたい。あ、ミスキャストです。どうも。おお、投げるのは一緒なんですけど、ロッドもリールもね、初おろしなんで
入港したいですよね、できるだけ早く。あ、うん。魚が反応しましたね。ヒットしませんでしたが、来た。ああ、ヤマメだ。ああ、人間だった。赤ヤマメだった。ちょっとフック浅かったな。もっとギュッと押せない。ダメだな、一回逃がしたら。ああ、残念。大本命ポイントに来ましたよ。ここはちょっと深いんですね。ここは間違いなくいると思う。あとは私の下手なラダーに来てくれるか。ここはほとんど焼き鳥ですね。やばい。ああ、ミノが切れてしまいました。で、ここのポイントでですね、台湾のクリックミノをちょっと目がかりに切ってしまってロスしたんで、最初に魚がいると思われるので餌をやって、それからちょっとルアーの開始に当たりたいと思います。小さいですけど、まずこのイワナちゃんですね。これをあとしましょう。はい、こんなイワナちゃんです。はい、いいです。立ってる。またちびた。あー、こんなのばっかりだね。これもリリースですね。大きくなってね。またこれだ。またリリー。こんなのばっかりでございます。大きいのが釣れず、ちっちゃいのばっかりです。ヤマメを逃がしてからですね。いずれはでかくなりますからね。はい。またちびた。4匹目も困難であります。うわー、キープサイズが出ません。
4匹目もバイバイちゃんでございます。さよなら。なんだおい。またこんなサイズです。これがね、こんなサイズだったよね。これこんなんです。はい、リリースします。今日はこれで終わりにします。最後にこの川でですね、ここで、来るときにミノで、ワンキックアウトしちゃいました。あとはイワナがですね、ルアーのミノに3チェイスありました。絡んできたっていう感じですね。ただ針がかりまでは至らず残念ながら、3月中にルアーでそこまでできたのは私は初めてなんですけど、釣って魚が遊んでくれました。でそのルアーで釣れなかった後にそのポイントに、ミミズ餌を投入して、10センチから15センチぐらい未満ですねの新興イワナが6匹と全てオールリリースしました。ちょっとルアー解禁とはなりませんでしたが、とりあえずやっとこの源流ですね、仙台市七北ダム上流の源流に入りましたので、よしとしましょう。じゃあまた次回になんとか、探しにルアーで、かけてやってみたいと思います。合わせて並行してですね、餌を見ながら魚を、キープしていく。残念ながらキープ魚には今日は巡り合いませんでしたが、これで終わりにします。また使う。